にあるのが、サッシュドロワーですね。で今これがディフォルターになります。アイラブベルベット社の製品です。で上のアダプターを取り外しまして、ここに今これは iPod Touch を差し込んでますね。そしてスライドインさせて装着、これで完了です。でこれでアプリケーションでポスマイスターを立ち上げます。いろんな気の利いた機能がございまして、今はですねこれはお天気入れてます。あとでマーケティングデータを取るときに大事な、よくコンビニさんもやってますけどね。あとこれは、男性女性とかカップルとか家族連れっていうですね、来客構成を入れてる。続いて店員さんの ID を読み込んでいます。右上の方に福原と販売員と出てますけども、福原さんという方が売上げです。続いて今度お客様カードですね、会員証を読み取って、会員証で左下にお客様片山慶一郎さんと私がお客様になっておりまして、あとは商品をピッとこう読み込んだら、今 MacBook Air を読み込んだということで、レジはどんどん進みます。で決済、まず最初に現金ですね、レシートがパッと出てまいりまして、レシートがすり終わると、キャッシュドローがカシャンパックという、まあ、普通のレジと同じですが、iPhone からキャッシュレジスター、キャッシュドローを制御しているという、まあ、唯一の例かなと、事例だと思います。こちらカード決済、金額はもうボスから連動しているので、いじったり改ざんすることはできません。もうカードをスワイプして決済するだけ、もうこれで決済完了で、帳票の印刷、これ3枚連写のお客様にしていただく紙、お客様控え、お店控えですね。でカード決済が終わるとまたポスのソフトに戻ってまいります。最後にここで領収書を押すと、1枚領収書が出てまいります。